これも言うの？これは言わんでいいんじゃない？美穂は。美穂は言う？これたちに頼まれてるんだろうね。赤瓶羽織。あなたが言う？お、リサさんが。こんばんは。おひげが素敵ですね。タイガーリサさんにいいね。あの、見てきてくれる。ああ。あやがった言われても。あやがった全部知り合いと。見てくれてる人が。素敵なおひげか、はい。ありがたいね。今日も。3名の人ね、本物ですか、触っていいですかね、いらったさ、本物に見えないのかな、なんかもう綺麗に整えすぎててじゃん、あんまりし自然にやってるんだけどね、引っかかってるよ。今星野ちゃんが返したの、こんばんは。お、みゆさんこんばんは。みゆちゃん久しぶり。あの、目標でチムワザ剣坊さんのラストです。北海道のもう最近見なかったね。え、最近ね、見なかった。じゃあそろそろです。3秒前、2秒前、はい、はい、チムワザ道場。次で整えます。はい、今日は5月の7日、はい、旧暦は3月の19日。あ、今日でなんか、はい、ラジオね、ちょっと休憩しようかということでね、はい、連絡を受けたんだけど、はい、山内くんどんななってるの？はい、ですね、うん、やっぱりあの島田先生が、はい、チムワザ道場というのは島田先生が、主催で、そうだね、やっているんですが、うん、うちはゲストだからね、ゲストというか、まあ準レギュラーというかレギュラーというか、そういった、ね、はい、形になってるんですけども、うんうん、やっぱり議員もなられてですね、うん、市議になられてとても忙しいと、うん、いやいや、はい、いうことで、一郎さんの注意さねえや、はい、ちょっと休憩したいとのことでですね、だから剣坊さんはもう最後です、今日が。ああ、そうか、はい、最後という言葉は使わないでくれ。じゃあなんか寂しくなるから、ちょっとお休みです。お休み、はい、また出るかもしれないし、ね、ぜひあのまたですね、僕らもゲストとかで、はい、もしお時間都合あればですね、うんうんうん、ああ、もう全然全然大丈夫ですよ、ぜひぜひと思ってますので、うんうん、まあよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ちょっと僕ちょっとだけ喋っていいですか。はい、どうぞ。チムワザ道場、この番組はですね、はい、FM 小座中央パークアベニュー入り口 FM 小座のスタジオより、この後9時まで生放送でお送りします。はい、皆さんぜひメールですね、剣坊さんに聞きたいこととかあればメールしていただきたいと思います。メールアドレスが761@fmkoza.jp 761@fmkoza.jp です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。また私と直接おしゃべりしたいなという方は、はいはい、9時、だいたい5分10分ぐらいだな、はい、あの中野町の屋、あのそよぎというところがあるんで、はいはい、そこに呼ばれてるんですか。居酒屋で呼ばれてるというか、まあ今日でラジオ最後だよんちゃうと、はい、あたがちょっとあのパーティーを、パーティー、そんなパーティーというぐらいのパーティーじゃないけど、まあとにかくあの、はい、ご飯を一緒に食べようかと、うん、食事をしながら、はい、またいろんなお祝いが重なっているから、剣坊さん後でちょこっと来てよって言うからね、うん、ちょこっとだったら行かないよって言ったら、あ、じゃあゆっくりしてくださいって言って、またリスナーの皆様、沖縄市の人はですね、はい、あんまりリスナーの人はあのメールとかよ、うん、お声のちょいきらさんりよ。そうなんですよ、聞いてはいるんですけど、ね、聞いてはいるんですよ、聞いてます。あちがの、はい、ややこしいっていうのがあんまり好きじゃないんだよ、小座の人は。あ、もうややこしくはないです。あの、いかしまさせや、とついが。あ、年寄りはね。あの、のんがら、あれうっちゃい、これうっちゃいにね、のんがら。ちちゅしゃや、ちちゅしが。はい、
このリスナーにいる言葉もわからんだことコメントなんかはね、はいはいはい、なかなかノエゴのリスナーにせ、うん、ブチルカムルイとかに言うとそうですね、またこの後ね、はいはい、9時ここ9時までだからね、はい、9時5分か10分ぐらいには、はい中野町のや、はい、あの交番所レリあれ図書館レリノエがあそこは何でしょうねあっちの交番所の後ろかな、はいはいはい、あっちに総用銀だボンリカチがよあ、はいはいはい、総用銀中僕行ったことありますね総用銀と呼べる人はあんまりいないんだよいないですねボンリいるわよ、はい、でここの経営者はとても可愛い、うん、俺好みの女性なんだけど、うんうん、あ女性なんだ、うん、そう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 ボンって呼ばないでねって言うよはいはいはいボンリ言うのだろう総用銀だよボンの上にね林がついてそうそう林がついてるんですよ字のねボンでいう字の上に林がついてる、うん、はいで総用銀林が分からんようちの忘年会をやったことがありますあそうなんだ、はい、またこっちの経営者からも、はい、よろしくということを受けてるのであまたよろしくお願いします、はい、また健坊さんの紹介できましたに ね、 そうですね何かサービスが出るかもよ、はいね、行きたいと思いますね、はいねはい、ぜひ、また皆さんもね、はい、リスナーも、はい私とユンタクしたいなという人はそういう気に来てくださいよ、はい、ユンタクは死んだな、いや、はい、相手が見えないだけにどういう話をしていいか分からんけど、うんうん、私は目を見ながら話をして、はい、投資能力にねおかすしがよ、うん 人のね、人を見るあれがありますよねチュンジガチユンタクさんね、はい、うんちがなんていうのかな考えてることを読むんね読むというか読まれてたんですか手でわかんや怖いな漫画わからんしパチンコやぐれよ俺イジースあるがねチンイジランや機械だから、ね、機械だからあれ機械とすもんならあそうそう、ね、怖いな、ねはいはい、だけどこうして、いろんなまた、うん、ゆうかちゃんって言うんだけどね、はいはいはい、彼女もザマミの方でね瓶型の、はいうんうん、あれ琉球銀行のアリンウルガルカチェンリーさん来年の美術の本にも載るんですよ、うん、中牧年さんとゆうかちゃんそうですね、すごい高校の高校かな中牧年さんはまた私と同じ年だからね、はい、そうなんですよね同年生そうなんですか、はあ、同年ですよねはい、同年ではある同級生ではあるけど学校はまた別々でだから同年なんです、彼は工業高校のデザイン科かなんかじゃないかな健坊さんは私は海の賢治さここに集い沖縄水産高校あだったらいいな歩いてたのよだったらいいな沖縄水産高校を歩いてたのよはいはいはい歩いてた通ってはないのよお前は言うな家の近くだったからですね。お前は喋りすぎ。はい、そうあじゃあちょっと私が喋ってるの。あ私がリスナーが何を喋ってるかわからないのよ。ねえ。はい。あ、そうそうそう。じゃあ、今日誕生日ということでね。うんはい私の歌をね、ゆうかちゃんにプレゼントしたいんですが、はい。一曲目どういうのがいいのかな。僕は決めてないだろうなと思うんです。決めてないよ。うんじゃあ何にしますか山内さんに聞いて山内さんが選んで三振の話しますか三振の話健坊さんじゃない今私の練習中の歌があるんですよ優香ちゃん本当はね、はい、本当は生放送でやろうと思ったんだけど、はい、うちの星野ちゃんがね嫌がってねそうですねこんな中途半端な曲をプレゼントするの歌詞が出てこないというそう、はい、三振の花にね、ちょっとイメージ的にだ、八重山のビギン被害栄翔よはいビギンビギンのイメージだけどおねよ三振の赤羽アンリー出身じゃん何それ中途半端なあ中途半端だからね、うん、赤羽、じゃあ今日は、はい、ゆうかちゃんにね、うんうん、誕生日プレゼントとしてね、はい、実は私が生放送でしようと思っていた三振の花を、ビギンにの CD から流してくれという強いうちの娘の希望がありじゃあそれでは美人の三振の花をやりたいんですが、はい、山内さんと何の打ち合わせもされてないんでちょっと待ってください私がむさんや、はい、お通し打ち合わせもなしで打ち合わせね普通やな30分前には打ち合わせしてこれとこれでこれ安息と東京で、はい芝あ乗れたか芝公園レディ乗れたかあまうてラジオとかうんとうんさるば、はいはい、なんか打ち合わせがすごく長かったなうん東京タワーをってさるときん、はい、なんか打ち合わせ1時間ぐらいそうだあんなにですか、うん、うんこれとこれとあれしてこういうのになっていってのの先月の、うん、そうそうそう先月ねだけどわらび自分中学卒業して向こうで東京タワーに行って下から見上げてすごいなと思ってたところの
ちょうどど真ん中で、はい、ラジオ FM なんだけどね、はい、FM 東京レイって言われたかな、はい、スマイル、スマイルのかな、東京タワー、東京タワーはなんかおっしゃってましたね、お台場テレビですね、あ、お台場テレビ、はいはいはい、あ、もてさしがよ、うん、あ、やっぱり東京タワーというだけあって、うん、いろんな国の方々、はい、また、あ、うちなんちゅんめんそうちょうたんや、うん、あのお客さんでいらっしゃった時のあんじ、まんじ三振七勝、うん、三味線を三振を弾きながら、ライブしたら向こうの人びっくりしてましたね、うん、何なんだこの人はに、あ、サンタクロースみたいな格好をして三振を弾いてるけど、うん、はい、この人は無名の人ですかね、あに問い合わせがあったらしいよ、へ、どこの人ね、えに、まあ適当にモンゴルって言ってね、えにちゃん沖縄の三振人、そうそうそうね、じゃあ、曲もかかったので、それではそうですね、ゆりかちゃんね、誕生日、誕生日プレゼント星野ちゃんから、はい、三振の花、いつしか忘れかけたおじいの形見の三線、誰か沖縄西に住む予定なんだ、死ぬわけが持たれて、リサさんが沖縄に住むって、誰、ミサ、リサさん、リサ、おー、リサさん来てくださいね、あっちの、何、録音スタジオの上のね、お家上等だよね、沖縄市の合わせの、あの、あがりあつさんの、あっちの上が、3階、4階空いてるんですよ、心臓めちゃめちゃ貸してる、10万で、目の前があれなんですよ、なんだっけ、ユニオン、ユニオン、うん、かる、内地の人がね、自分で白木を、うん、一軒家みたい、元々一軒家みたいな、リサさんがあれだし、クリューさんって方も住みたいって、うん、あの、ぜひお会いしてお話ししたい、誰が、クリューさんというリスナーさんです、いなくない、千葉に住んでる、千葉です、断って女だったら会うけど男は、クリューさんダメ、国吉、クリュー、クリュー、あ、クリュー、クリュー、クリュー、カイト、これあれです、芸名っていうか、あ、芸名やラジオネームみたいな、うん、あ、彼女は綺麗ですよそうそう、あ、いや、この人、彼女が聞いてる、彼女と一緒に聞いてるんです、あ、じゃあ彼女も一緒に来てよお願いします、彼女、私は女の子が好きなんでよろしくお願いします、リスさん、ぜひね、健坊さんお店やってるんで、うん、お店にも行ってください、そうそう、ね、昨日も千葉の人来てましたよ、うん、ああ、千葉の人多いですね、お客さん、私がね、実はね、三線に興味を持ったのは千葉県松戸なんだよ、うん、中学卒業して松戸に最初に15歳に行ったわけ、はいはいはい、その時にあの集団就職でね、はい、中部の人じゃなかったかな、三線を持ってきてる人がいたわけよ、ダサいなこいつと思ってたのよ、うんうんうん、私たちの時代はエレキギターだからね、はい、それでちょうど私たちパスポートで行ってるもんだから、まだ今みたいに携帯電話とかももうとんでもない話だけど、電話も そこいらにはないからあんまり、だからホームシックもあったんでしょうね、そこで聞いた姫入りの歌とか朝廷ごわぶしを聞いた時に、姫入りの歌というのはマイナーなドドンと下に来る歌で、ちょうでわぶしというのはいちゃりばちょうでのびだてのあがたたれあしばってて、うん、花ちゃんがやると今日せっかくあの彼女と一緒に聴いてるっていうんで、はい、これを生放送生で、はい、
堀尾さんにプレゼントしようかな。お私が生放送でね、はい、朝廷は武士ぜひぜひイチャリバ朝廷のフィダティノアが語れ足場、はい、出会った瞬間に兄弟みたいに付き合っていこうではないか、何の隔てがあるの語って遊ぼうよという意味です。イチャリバ朝廷出会えば兄弟、よかったですね栗尾さん、うん、歌歌ってくれるそうですよ。プレゼントしましょう。会うのは嫌だけどいやいや彼女連れたら会うよ。彼女連れたら会うみたいそうそうそうでも栗尾って言ったらいいあのラジオネームだね。そうですね。へあとリサさんがお店どこですか、はい、最近道を覚えたので詳しく教えていただきたいです。あこれあれ、オンエアで言いましょうか。僕が紹介してるんで、うん、せっかくなんで電波でも言いましょう、うんうん、大丈夫ですよ。ちょっと CM 一回行きます。はい、寂しくなるね。でも仕事がや仕事がないとやっていいんだけど、仕事があるからどうしてもな、うん、予約が入るからよ、うち。ああ。いや。予約制というわけではないんですよね。いやいや、そうじゃないよ。フラッと行って行ってもいいんですよ、うん、だけど予約あった方が元気が出る。予約がないとなんかやる気がなくなるのよ中欲意味ってなるわけよ。あそう、怠け者だから。そう、怠け者というよりはなんか自由人、自由人、自由人。怠け者というのよりも働くのがあんまり好きじゃない人一緒さ、元夫たちがだけど違うの。ちょっと僕がメールとあれを紹介した後、はい、また竹内力さんとかの話にしていきましょうか、はい、あと桜花見会ね、花見会、はい、はい、桜を見る会か、面白いことがありましてみんな大笑いでしたよ、まあ、パーコさんと思ってさ、まあ、これ真っ赤になってください。あれですか、うん、総理大臣とも会ったんですよ、うん、私たちは遠くからは見ました。まほしちゃんたちはハイタッチしてきた。私は個人的に会うから。あ、はいはい、うん、おしちゃんたちはタッチして、うん、ハイタッチね、ハイタッチ、うん、そう。その後外国に行ってたのか。それから2日後に外国行ってました、ね、木田太郎さんとは。あ、木田太郎さんね、木田太郎さん、バー写真撮りましたね。うん、すごい、いろんな人が来てた、うん、で、英雄の宣伝に出る男の人も写真を写したな。誰かわからん、あの、ひじごまさんね、あの、うん、はい、お送りしておりますチムアザ道場、今日は健坊さんの会ですね、うん、はい、会、はい、会か、そうですね、いろんな人がね、はい、はい、ね、出ますんで、で今日で健坊さんもお休みということで、うん、まあ、チムアザ道場自体今月でお休みなので、うん、うん、まあ、ちょっと寂しいんですけども、うん、はい、メールが来ております。はい、どうぞ。健坊さん、皆さん、こんばんは。はい、こんばんは。今日でお休みと聞いて寂しい感じがします、うん、私は前からずっと健坊さんのお話をこの番組で聞いていましたが、すごくためになる話ばかりで、私が精神的にきつい時に健坊さんのお話で勇気元気をもらえて力になりました。今私はモデルの活動をしているため最近なかなかこの番組を聞くことができませんでしたが、今日はじっくり聞いています。健坊さん、これからも体に気をつけてくださいね、はい、これ北海道のみゆちゃんからです。ありがとうございます。みゆちゃん、久しぶりだ ね、久しぶりですね。ちむわざ道場のね、うん、本腰であります、はい、先生がいらっしゃる時はよくね、はい、はい、そうですね、いいね、北海道、でっかい道、北海道、ありがとうございます。私は今年の今年か、あ、来年か、来年、うん、雪祭りに出たいなと思って、ほうほうほう、今いろいろの人の力を借りて、はいはいはい、出してくださいということで、今いろいろ出れるか出れないかわからないけど、はい、もし出れる時にはまたここに来て発表するんで、あ、ぜひぜひ、はい、札幌雪祭りのあの会場で沖縄の三線を鳴り響かしたいなというのが、あ、ぜひいいです、ね、あ、私の
希望であり、うん、また夢というかな、はい、まあ、夢であり希望であり、まあとにかくなるようになるさ、自分がよしと思ってたら、うん、言霊んりゃ兄よ、はいはい、自分が思った通りに人間はなっていくから、うん、だから言葉遣いも例えばだよ、はい、モデルになりたいなと思っただけではなれないよ、はいはい、それなりの努力をしないといけないよね、はい、まあ、例えばダイエットしたり運動したりシェイプアップしたり、はい、ね、はい、例えば女にモテたいなと思ったら女にモテる努力をしないでね、はい、だらだら生活してたら女にモテるわけはないよ。わかります。だから自分をモテるためにはどういうふうにすればモテるのかということで、はい、うん、透け込ましの勉強をしたり、はい、また自分の内面的なものを鍛え上げたり、はい、でそういうのをしていくうちに自然に男の魅力というのが出てモテるんじゃないか。なるほど。だから何かになりたいな、歌手になりたい、左官屋さんになりたい、寿司職人になりたいと思ってたらそれなりの努力をしないと、うん、なりたいなりたいでは言霊でなれるって健坊さん言おったさに言葉に出せちゃうならいいこれでも言って努力するというのがやっぱり大事ってことですか。そうだよ。あの上手下手というは あれはあると思うんだが、はい、努力に勝る天才なしというのもあるから、うん、私も三振、47年してますが、はい、最初の頃は私も一身上の都合で、小指が両サイドないんで、はい、みんなからバカにされてるという、まあ、ムカっていう人はいないよ、もちろん悪口はムカっていう人いないよ、はいはいはい、酔っ払いぐらいしか、はい、だけど酔っ払いも私には言わないんだけどね、はいはいはい、後ろで、なんか、あんな弾き方じゃないこんな弾き方じゃないという指摘もあった時もね、はい、私は自分なりに、自信というかな、うん、それだけ訓練してこの音楽をこう鍛え上げてるわけでしょ、はい、だから私は自分なりにですよ、うん、あ、私の絵はゴッホの絵と一緒だ、俺と私の音楽はひまわり380億あれ、はい、絵心のない値打ちのわからない人がはこのひまわりを見てこれ幼稚園生が描いても描けるんじゃないのっていうような絵、うん、一般の人がわからないのよこれ、はい、だけどこの絵心のあるこの絵をわかる人たちが、これ380億で売るんですか、安すぎませんかという人もいる。うーん、ね、そういうものじゃない、木梨昌吉さんの音楽もそうだと俺は思ってるよ、うーん、どったらこったら言うけど、はいはい、彼がチャンプルーズというのを作って、はい、そしてドラム入れてベース入れてエレキ入れてバンバンってエレクトーン入れてキーボード入れてやった時にだからチャンプルーなんだよ、混ぜ合わせる。あ、本人から聞いたんだよ、昌吉さんが初めに、うん、あ、そうだよ、みんな真似だよ昌吉さんの、すごいですね。そうだよ、オウム真理教もそうじゃない彼の真似じゃないあ、もう違いますからね皆さん、木梨昌吉さんはもうあれだよ、あの昔から白いのつけてるよ洋服の話、ね、洋服の話、洋服ですよ、はい、ファッション、あのオウムじゃなくて、あの洋服の話ね、戦争の話、はい、ちょっとね、よかった今日、やっぱね、まあ、家族がいるとこう言ってくれるんで、うん、いいですね、えらいと話が ね、うん、先を読みすぎると失敗するんだよ、はいはい、だけど今キーボードの入ってないギターの入ってない何かでごまかさないとできない音楽というのをしてる連中もたくさんいるんだけど、うんうん、またそれをあ入れた方がいいなというのもいるし、はい、またあこれは邪魔だなこれ入れないでやれんに、さっきの三振の花もそうだけど、はい、私は余計なものは入れないでこの三振の花を被害衣装が一人でバチッとやってるのを一遍じーっと聞いてみたいね、はいはい、かぶせられると何がなんだか鼻へちゃえ寿司がね、うんうんうん、あのなんていうのかな、ペイーンと このヌンリが響いてくるものというかな、はい、三振の力とこの人の歌唱力で本当はアカペラでいい歌というのは四万十の宝でもそうだけど、うん、まず歌って聞かしてみないかな、うん、まあもちろんエレクトーンとかギターとか入った方が綺麗だよ、はい、で三振もあるよろいやーさーさーって平身切りアングリワロ、はいはい、いいんだけど私はアカペラで三振もなしで一回アカペラで聴いて、はい、そしてまた三振入れたものを聴いて、うん、そして次は太鼓と三振だけで聴いて、はい、次はギター入れて次はキーボード入れて次は祭り太鼓か何か知らんけど、うん、あの兵士を入れてやってみたらどんなかな、素敵じゃないかな、うん、私は
あの被害者はあれだけ力あるんだから、あの三振だけでバーンと、まあグループだからそうもいかんと思うけど、はい、まずはこれだけで聞いてみたかったな。なるほど。この間あ宮沢君、はい、あの 島唄のね、はい、彼、彼急にあれから紹介を受けましたということで急に電話が来てね、へ、今黒木を植えていますと、はい、しあのお金が足りないんで、はい、沖縄の歌沢の方々の力を借りて CD を作りたいと、うん、でこれを販売して、はい、今もうやってるって、黒木植えてるけどどうも資金が足りない、100年後の沖縄県を目指してる、はい、古地の森、古地の森を、あでこの辺に作ったらまたあのほら後から100年後って言ったらどうなるか分からんでしょ、はいはい、だからあの人が触れないところ、読谷 の国有林って言った雑味城市、雑味越し城のところ、あそこの許可をもらってあそこに植えたら誰がも触れないさ、はいはいはい、国有地だから、はい、それを話して向こうに植えてるんで、はい、それに協力してくれませんかということで、うん、じゃあ私でよければということでやったんだけどね、レコーディングねしましたね、うん、はい、それは三振と声だけ、そしてね宮沢君が、はい、私弾くって言ったらどんなの何を弾けばいいのって言ったら、あの心に残る歌、はいはいはい、自分の持ち歌じゃなくてもいいんですよ、はい、自分が好きな歌を一曲、うん、俺は天作の花って決めてたのよ本当は、うん、そして宮沢君があの登録しますんで何を歌いますかって言ったら、はいはい、私がね島歌って言ったのよそしたら一瞬本人うんって言ってさケモさんすいませんこれ私が歌うんでこれはちょっとかぶってしまうんで置いといてくれます笑ったね、本人にも、はい、本人もその話したら冗談だよって言ったのよそして、本当はティンサグの花を歌いたいんだけど、ね、はい、ほとんどの人がティンサグの花を歌ってるんで、ケンボウさんはケンボウさんしかあのこの味を出せないという田内一大とか、はいはい、そして木梨昇吉さんが懐刀で持ってる東の岬と書いてあがり座地っていうのが、あ、はいはいはい、これを2曲健坊さんお願いしたいんですがっていう、ああ大丈夫ですよ、なんか興奮したね、うん、島歌がって俺が歌ったのよ、はい、本人を目の前にして、はい、この度胸の良さすごいと思わん、うん、普通の人は歌えないよ、はい、私は歌えるのよ、自画自賛するから、あ自画自賛するんですよ、何自賛、自画自賛、ん何自賛、うんうん、何自賛、自画自賛わからんって、わからん、自画自賛って何ね、自分で褒めるってことです、ルーフミーよ、あーだ自分で自分を褒めることができない人は人を褒めることもできないよ、自分の子供を褒めることができなかったら人の子供も褒めきれない、昔とはもう違う、昔は自分で自分のことを褒める人は、はい、バカやかやこれと言われるルーフミーしやー、はい、でも今はそうじゃないんだ、うん、ね、はい、自分で褒めてあげないとね、自分で自分を褒める、そう、するってえともっと良くなるってこと、いやそうじゃないんだよ、この言葉に責任を持って、うん、あの人は口で言うぐらいはあるねという人、あぎざびよ口ほどにもないなと言われるか、なるほど、さあチャンスが、なるほど、 OK、 OK ですだから自分自身にプレッシャーを与えるわけ、うん、俺はできるんだ、あこれやれわがな品上寺やろうと、はいはいはい、何かするよね、はい、それで普通はあいや私のどうですかねこういうのもありますけどって、これ本当は自信があるんだよこの人は、うんうんうん、ただ一歩下がって、うん、これ美徳だから、はい、いやいやお先にどうぞっていうのもいいけど、はい、あらんろうな、まあ、あ俺やれわがないしさと、うんうん、これぐらいの技術だったら俺ができるということで、うん、これはもう会って話しないと誤解を招くようなことだな、これを私の顔を見てぜひ、私と言葉のキャッチボールしましょう。そうですね、いい流れになったので、はい、リサさんコメント来てますよ、うん、はい、お店はどこですか、最近道を覚えたので詳しく教えていただきたいですということですよ、はい、どこですか、ケンモさんのお店どこに行けば会って話ができるんですか、うん、うちの家内から説明していただきましょう、はい、どうぞどうぞ、あ店ですか、はい、お店はですね、はいはい、あの那覇市牧市、はいはい、元の三越の向かいの商店街を入っていくと、はい、平和通り商店街になるんですが、はい、そこを300メートルぐらい行くと右手の上の方に看板が出てますんで、まさかや、まさかや、はい、7時から
12時まで営業しております、はい、日曜日はお休みで。リサさんぜひ行ってくださいね、はい、で、はい、あのまた質問です、リサさん、え、男性もお店に行って大丈夫ですか？全然大丈夫ですよ。さっき男の人あれなんとかって、いやいや冗談だよ、冗談ですよ。最近沖縄で彼氏ができ連れて行きたいですが、いいですか？ぜひいらして、都の彼氏をゲットしました。あがんにゃ、ズミズミズミ、男前だよ都は。多いですね男前ね。でですね、さっきのクリューさん、あの健坊さんが歌をちょっとプレゼントするよって言った、うん、はい、クリューさんのですね、うん、彼女も来てますよ、ゆきうささん、はじめまして、はじめまして、クリューに呼ばれてやってきましたよと、はい、いうことで、はい、じゃあ健坊さん、じゃあ、ね、あれこれゆきうささんの写真かな、超可愛いんですけど、うん、あ、いや、ぜひ来て、ぜひ来てお願いします。うちの女房も可愛いけど、どないでっしゃろう。じゃあね、健坊さんに生で、ね、はい、歌ってきいただきましょうかね、超デーグワープ、ね、そうですね、あ、今、あ、そうそう、あ、じゃあメールが来てますので紹介しながらちょっと準備していただいて、じゃあ健坊さんね、はい、準備、こんばんは、初めてメールします、もちおと申します。健坊さん、今日で最終回ですか？いつも聞くだけでしたが勇気を出してメールします。寂しくなりますがこれからも頑張ってください。健坊さんの三振好きでした、もちおよりということで、はい、どうも、はい、ありがたいですね。そしてよく、はい、まさかやというのは食堂ですか、うん、居酒屋ですかという、はい、問い合わせがありますが、はい、ライブハウスです、はい、一応は、はい、だから私のところに来るときは、はい、食事をしてからいらっしゃってください、はい、できれば私の弟がやってる蕎麦屋さんがありますんで、はい、あの新都心で、はい、ケンパーの蕎麦屋さんありますんで、はい、初めて知ったけど、私の13名兄弟の一番下ですかの彼、有名二号店もねできました、宜野湾の方にね、はい、ぜひモスバーガーの後ろにもありますんで、山内さん今知ったみたいな、今知りましたよ、有名だったから、ね、そうそう、ケンパーの蕎麦屋が閉まっていたら、はい、パイプライン沿いの高安蕎麦に行ってみてください、多分閉まってることことはないと思います。ないと思う。閉まってから、ね、閉まってる時は閉まったと言って。スバヤも有名ですから食べに行ってくださいね、はい、皆さん。さあ、そしたら、はい、では今日はクリューさんに、はい、最後まで歌えないと思うんだが、はい、1,2 番歌って、また平時は、はい、うちの家内と、はい、また娘に入れてもらいましょうね。はい、ね、はい、行きましょう。イチャレバ朝でのフィラティノアが語れ足場、出会った瞬間に兄弟みたいに付き合っていこうではないか。何の隔てがあるの？語って遊ぼうよという沖縄県民の心を歌った歌だと私は思います。それではクリオさん聞いてください。いちゃたろやちょでわいちゃたろやろしわよらてものがたいでしちあしばいちゃりばちょでのびだてのあがかたれあしばいちゃたろちょでのびだてのあがかたれあしばしいちゃって、いちゃしわかりようが、世のあきててだのあがるまでに、いちゃりばちょで、のびだてのあがかたれあしば、いちゃたろちょで、のびだてのあが、語れ足まで。これをクリューさんにプレゼントしよう。はい、素晴らしい。ではここで CM、うん、はい、お願いします。いいですね、すごい。タバコ吸う時間、タバコ吸う時間ある？二分です。え、二分だよ。二分じゃ行って帰ってこないの？行ってこれ。走らないと。あっちで吸うから呼べ。
呼べてすごい経ったら呼ぶわけよ。2分って言ったらもうすごいんだよ。もう終わりだよ、一つは。全然聞いてない。つまりだもんね。めっちゃよかったね、みんな。クリューさんも大変だよ。来たら絶対お店行かんとね。クリューさんは横浜の人？千葉です。あ、千葉。横浜は誰だっけ？さっき言ったね。横浜行った？横浜インディーさん？あ、インディーさん、そうそうそう。あ、そう、インディー横浜。インディー横浜ね。バイブスが半端ないって言ってますけど、バイブスってなんだろう？私もちょっと知らない。としみちゃん、バイブスって何？今横浜に住んでる。何て言ったらいいか分かんない横浜住んでるってよ。ほっしゃぼ、小さい時横浜いたもんね。中区にいた、中区、伊勢崎町。あ、クレさん、今は横浜に住んでます。うんうん。横浜もいいよ。彼女、超可愛いな、クレさん。うん。ミサさん、沖縄に来て1ヶ月。1ヶ月か。ぜひ FM 小座にも遊びに来てください。ねえ。魂とか熱い気持ちって。ああ、ちゃんと聞いてくれてんだね。やっぱりこう、伝わるんでしょうね。ああ、そうでしょうね。ほんとね、いいですよね。うん。そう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 。インディーさんもね、あの、ケンボさん YouTube にも載せてるんで、見てください。はい、お送りしておりますチムアザ道場でございます。沖縄市中央パークアベニュー入り口、はい、FM 小座より生放送でお送りしています。この後9時まで生放送です、はい、そして今日は健坊さん、はい、今日でお休みということで。そうですよ、はい、お休み、ね。まあ、この番組自体が今月で、少しねお休みするんですが、ね、はい、そうだね、なんか寂しいね。寂しいですね、うん、本当に。なんかもう毎回毎回できたらいいんだけど、うん、私もほら仕事があるし、予約が入るとね。そうですね。ちびちらちびちらというと、また日本本土の人も聞いてないんだけど、はい、尻切れトンボみたいに、はいはいはい、中途半端になってしまうといけないんで、うん、昼だったらね大丈夫なんだけどね、夜はね、朝は早いんですよ。朝だって早い。年寄りだから。今日8時に起きたって。夜までやってるのに、うん、夜までやってるのに3、4時間寝たら起きるんですよ。おじいちゃんだから。なぜかというと、私は無呼吸症候群で今まで寝れなかったけど、今 CPAP っていうのをつけてるのよ。はいはい。鼻に爆睡するよ。あ、そうなんですか、うん、だから3、4時間寝たらパッて起きるみたいな。普通はやらない、やらない時はもう午前中もだるくて、はい、息がよ1分40秒止まってたのに。大変なんだよ。これで、分からないでって言ったら心臓が1分ぐらい止まって、心臓も1分ぐらい止まって、1分止まって、あの1ヶ月に1回、そうそう、検査するんだけどね、あの、はあ、これは心臓が1分止まって大変だ。お前もこっちに来て話やれ、来い。道から歩くガラス張りなんで、はい、アハイムは入ってきますよ。あ、道から、はい、歩いてる人を呼んで、はい、ゲストに呼んで、はい、選ばれた人だから、そう、あ、一緒にやろう。知り合いなの？全然知らないけど。ごめんなさい、ごめんなさい。あ、見てたって。お、座って座って、はい、座って座って。お、見てたんだ。見てたって。座って座って。はい。うん、はい、今日は見ず知らずの私と目と目が合ってしまった男性を一人ゲストに呼びました。はいはいはい、ゲストですね。じゃあ自己紹介お願いします。お願いします。どうぞ。あの、うるま市から来ました。お、池原です。池原さん。池原さん。池原さん。一丸ですや。沖縄の読み方では一丸、うん、日本語では池原、うん、ね、池原、はい、私、うん、池原さんは見てて、うん、知り合い、家で見てて、うん、会ってみたいなと思ったの。会ってずっと YouTube で一回、あ、そうか、あ、見てたんだ、ありがたいね。知り合いではないですか、本当に。知り合い、今こっちが通ったじゃん。本当に、私はすごいね、目と目があったら恋とすぐ言うんだよね。いや、周波数が合うか合わないか分かるのよ。この周波数というのは大切なもので、はい、インスピレーションというんだけど、はい、前世で敵か味方か、うん、俺はすぐ見たら分かるのよ。彼は絶対に俺の味方だった、あ、だから分かる、分かる、もちろん
ここにいる人はみんな見た怖くてね。あれでしょ、山内子、ね、変な霊感商法ではないけどさ、うん、テレビで話したこともないのに、はい、話したりこの人のトーンとかやり方とかイライラするな、こいつ嫌いだなと思うでしょ、はい、これは前世では敵なんだよ。だから強いてまで付き合う必要ない、はいはいはい、人間もそう、うん、みんなとみんなと合わせようとしたらね、池原君、はい、心のサーモスタットっていうのがあるんだよ、うん、これが故障するんだよ。サーモスタットというのはこたつについてるものだよ。熱くなったら、はい、このサーモスタットがパチッと切るわけ、うん、そしてまた冷たくなったらまたパチッとスイッチ入って熱くするわけ、うん、人間にもこれがあると俺は信じてるわけ、うん、だからこれがずっとつきっぱなしだとパチッとヒューズが切れるわけよ。ヒューズが切れたことをみんなは心が折れたっていうわけよ、うん、はあもう行きたくないなって引きこもりになるわけだよ、うん、だから自由人になって、ただ私は大きい声でいつも言うけど、男はスケベになれよっていうわけよ、うん、スケベじゃないと面白くないよ。だけど好きな女性がいたら、タイプの女性がいたら、あ素敵ですねタイプですよって言ったら、もうこの女の子をじっと見つめてても、この女の子、あ私のことタイプで好きだから意識して見てるんだって思うけど、はい、何にも言わないでじーっと見てたら、なんか変な人だねこれ、変態じゃないのって言われるよ。だから私は口に出して、あ目が素敵ですねとか、あいいな、でもよく言いますもんね、健吾さん、本当に口に出して言う、ね、口に出して言うね、もう日本語がやきもち、やこうがやくまいが、俺はもう本当のことを言う。今日もライカムで女の人にすごい声かけてて、うん、よかったな、ライカム今日行ったのよ。私たち買い物してて、ライカムのカードを作らすと無料でコーヒーが飲めるのよ、いっぱいサービスで、ちっちゃいコーヒー、ドリップ、ドリップ、そこの女の子がね素敵でね、歩くのが嫌いだからそこに座ってずっと、私たちが買い物してる間ちょっと待って、はい、私は歩くのが嫌いじゃない、はい、歩くのが苦手というだけ、はい、嫌いではない、ね、好きだよ、はい、でも体重が120キロあるから、うん、だから疲れるから、うん、座ってるだけ。なるほど。嫌いな人は歩かないよ道から、うん、OK? 池原くん来てるから、池原くんにもね、なんか池原くんは民謡とかも好きなの、うん、好きで見て、YouTube で見て、あそうなんだ。何が好きなの？エーサーブシ、じゃあエーサー、ちょうど今エーサー飛行かなと思って。おー、いいですね。じゃあエーサー飛行ね。はい、はい、今の琉球国祭り太鼓の最初の地方が私なんだよ。そう、あまりにも人数が増えてきたんで、私一人では間に合わしきれないから、もう CD でやってくれということで、私が今弾いてるのは最初の頃の琉球国祭り太鼓のエイサーの弾き方です。エイサーシガロチャビタロ、あちょっとごめんなさい、なんでお前たち二人黙って聞いてるの、林入れてよ。そしてお前は太鼓ここ、いいんですかね、いいってことよ、強く、あ加減というのがあるだろう、うん、ああじゃない、分かりましただよ、一人で外に一歩出たら私がリーダー、お家の中ではあなたがリーダー、 OK? やるんですね、おしのちゃんもよろしくよ。エイサーシガロチャビタロ、エイサーシガロチャビタロ、隣村からチャビタシがあり、隣村からチャビタシが、てんやささすいすいすい、ひちわちたなばたなかさな、歌方さの小高スリサ
満上層やちょら読みは止めてて んのよ玉子がにやで若さたいねたっちょてるエッチンすたしがよたまくがにやりえはっ七五七やすりささまたんえいすりささすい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 よささはいやまきてはいやあがりざちのぼりみりばみりばおみちょなさすりさささすらさはいやいやささはいやなじちはいやなじおまきいやささはびろいやいいやわねたぬまそりさささしゅらさはいやよさそはいやなきちはいやなたちみちうちよさそはいやでハッピーまちかにて一馬真剣なて言うやね一が丈夫やのさ父長みおらはい、素晴らしい、はい、指もないのにここまでよく弾くでしょこれで俺が小指やったらもっと弾くよ、ね、一心上の都合、ね、あ、そうだね知ってました池原さんは一心上の都合だよ、ここまで月ではないよ、 YouTube で見れるもんね。私の友達もほとんど一心上の都合で小指薬指ないと思えるこれは一心上の都合なるほど皆さんも反響良くてですね、カイトさん沖縄の音楽聴いてるとなんか笑顔になれます、はいね、で彼女さん同じくって来てますね。あ、この人たちこのコメントでこうイチャイチャしちゃうんですよ、ね、あ、いいねいいね俺もやりたいなコメントでイチャイチャ。池原君はどうだ、コメントで彼氏いるか、あ、彼女いないですね。いない。お前の隣にいるのは誰と心得る俺の娘彼氏いない歴28年、どうする。僕のことをお父さんと呼べるか。池原君はいくつ。25ぐらいじゃない。20歳。20歳。若いじゃん。20歳。若いね。バリバリだ、今から何にでもなれる。そうですね、そうそうそう、いいですね。やろうと思えば、うん、池原君はさっきコメントくれてた。はい、あー、なるほど。さっきねコメントくれてたんですよ、うん、あ、そうなんだ。どこに行けばこれ見れますかってね、うん、質問してたんで、はいはい、また後で名刺と私のサインと私のスリーサイズどうしよう。スリーサイズなら合わんでもね別に別に、まあ、記念なんでね。120120120120 今日はねまた気仙沼でね、うん、またのんちゃんっていう私の心の妻がね、はい、個展を開いてるんだよ。そうなんです今ね、はい、幸せを呼ぶシーサー、はいね、ここ FM 小座にもね来たんですよ、ね、はいはい、すごい可愛らしいシーサー作る。そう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 、ね、今気仙沼見てますね。見てるんですよ。すごいな。昔になるけど池原君たちが分からんけど山口君まではセーフかな。金ドンっていうの分かる、はい、金ドンかりますよ、はいはい、あるに出ていた気仙沼ちゃんっていうの出てたの分かる。ずっとでも覚えてないっす、ね、彼女と友達なのよ。そうそう、彼女の、ね、旅館に、うん、民宿してるの。へ、そこで個展開いて、こののんちゃんはこの気仙沼ちゃんととっても友達なんだから。そうそうそう、へ、これ偶然ですか。
偶然なんです。すごいですね、うん、この縁というのは、人の縁というのはすごいよ、はい、だから池原君も、はあ、普通に私と今こう気があったというかな、うん、そう目があったんだね、それもそうだし、はあ、YouTube とかいろいろ見て、あ、はい、見てくれた、あ、この人と会ってみたいなということで、うろま市の方からわざわざね、私たちも実は先祖は宮城島です。ああ、そうなんですかね。そうなんですよ、うん、その元はどこかというと首里に行くんですが、 うちの親父が元気だったら98か9ぐらいになるんじゃない、うんうん、もう連絡できないところに行ってしまったんだけど、ところ番地がないところに行ってしまったんだが、はい、4歳の時に宮城島から、うん、那覇の今の新都心に移ってきたそうだ。アメクっていうんだけどね。だから本籍はうちは那覇市アメク56番地ですよ。だからうちの母親がアジャの出身で、そこで、知り合ったんじゃないかな。なるほど。だからもう島から出て90何年になるわけよ、うちの親父はね。だからうちのムンチューは、牛川とかうるま市とか、金華団とかキャンとかあの辺に固まってますよ。変座とか宮城島、津堅島、ね、なるほど。それで津堅の朝とはほとんど親戚ですよ。あ、そうなんですか。上地とか朝と、うちは県の字が入るんだけどね、はいはいはい、川氏っていうんだけど、うん、だからうちの朝と、うんうんうん、県の字が入るね。でうちの門中ばかも牛川のキャンにあるんですよ。あ、そうなんですか。寺川の若道だ、あのうるま市民劇場の斜め向かいだよな。そうですね、芸術劇場が近いですね。やっぱり縁ですね、本当に。そう考えたら、うん、池原さんはまたね、池原君顔もいい、うん、なんかもうちょっと太ったら風天の寅さんみたいな顔してる。そうだね、寅さんの若い頃見てる。これはこういう顔好きなのよ、うんうん、この子は、あ、うん、この子って言ったらまあ私ともう孫ぐらい違うんだけど、うん、鍛え方によってはとっても素晴らしい。今何やってんの。何もやってないってさっき言ってたさ、ピッチ変な話さないでよ。あ、そう、うん、でね、今日は日本語を一生懸命使ったんだけど、はい、でも分からないってね。他府県の方が、うん、分からないんじゃなくて、あの聞き取りにくい。あ、そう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 、健坊さんのなんかね、日本語ちょっと標準語使ってるんだけど、私は日本語使ってるつもりなんだけど、うん、先ほどからこのコメントを見てると、はい、沖縄の言葉って超難しいって言われてましたね。大和こちるちかとんのやたまにこう出るのがやっぱり途中ね、出るんですよね。でそんな難しいって言ってたインディさん、はい、YouTube 見てきましたよ、うん、やっぱり熱かった。でいい加減に生きちゃダメ、はい、いい加減にいい加減に生きる、良い加減に生きなさいって言葉に、胸打たれたってきてますね、うん、あのいい加減というのは、うん、いい加減に生きてるなこの野郎って言ったらいい加減ね、それをアクセントを変えるといい加減だね、いい加減、そうそうそう、なるほどね、 OK、はい、だからアクセントというのは大切なんだ。だからさ、山内君、あなたもよく聞いててね、おいちょっと調子に乗るんじゃないか、お前調子乗ってるんじゃないかって言うけど、悪い言葉のように聞こえるでしょ、はい、調子に乗るっていうのはいいことなのよ。図に乗ったらダメなんだよ。なるほど。調子に乗ってるね。おお、調子いいんですよ、今に。でも図に乗るなよっていうよ。図に乗ったらダメだよ。不良になるのはいいけど、不良品にはなるな。ヤクザになるというのも自分の心がけだから、いいんだけど、男というのは。だけど、暴力団になり下がったらダメだよ。私の友達はほとんどヤクザだよ。それでいいじゃないの、うんうん、自分の生き様なんだよ、うん、生き方というか自分を表してる、表現する、うんうん、別に私は美国というこの美学というか、あ、ノンリがチョラムニーワンリシェノンリがヤマトウチェ、美しい言葉、うん、美語って言われる。まあいやいや、これはまた次縁があった時に会った時に話すでしょ。そうですね、お店でぜひ聞いてもらいたいですね、はい、お店に来たらもっと熱いよ。クリュウ君、またぜひ来てよ、ね、宮古島の言葉ですよ。あの今日打ち合わせしてたのがですね、ほとんど喋らなかったんですが、うん、最後にやっぱりこれからの健坊さんの夢、僕は聞きたいなと思って。夢というかね、はい、私の希望というか、はい、私の本が、去年出たんだけどそれが大ベストセラーになるそうか、はい、そういやらしいんだけど、いい本だから皆さん、はい、この世にはまさかの坂があるという本があるんで、はい、ぜひ、
買ってみてください。全国の書店で全国販売してます、ね、発売してます、はい、ぜひ、はい、それと竹内力の話もしたかったな、ごめんなさい、最後にメール来てるんで、はいはい、どうぞ。健坊さんこんばんは、うん、この番組には初めてメールします。沖縄市のみんみんです、はいはい、せっかく楽しくなってきたのに健坊さん休みに入るんですか、残念です、うん、エーサー聞いてたら体が勝手に動いてきました。いいです、やっぱり沖縄歌など文化は大切にしたいですね、うん、健坊さん、世間沼ちゃん分かります、金ちゃんの気仙沼ちゃん、うん、金ちゃんの番組でとてもお顔がチャーミングな方、はい、そうそうそう、純粋なね、ということで、あ、ありがとうございます。沖縄市のミンミンさんということです。ミンミンさん、はい、またこの後お9時からは、はい、図書館裏の中野町交番所の後ろに、はいに、そよぎというところがあるんで、そこに、はい、食事しに行くんで、はい、もしあれだったら来てくださいよ、ね、時間があれば、はい、来てください、はい、今日こそおりますんでね、割り勘で食べましょう。せこいな。カトパンさんという方からもちょっとコメント入って、はいはい、なんて本って言ったんで、もう一回だけ、はい、人生にはまさかの坂がある、私が20年間温めていた言葉集ですね、はい、私が心が折れそうになった時に肩をポンと押してくれた言葉、うん、これを私なりにちょこっと味付けをしてまとめてあります、はい、本当にいい本ですよ、はいはい、またね皆さん買ってください、ね、人生にはまさかの坂がある、はい、わかりました、ぜひ皆さん、はい、ね、本当に買ってみてください、そして夢を実現してもらえると、ね、はいはい、ありがとうございます、はい、そしてですね、はい、やっぱりこの、まあ、しばらくお休みに入るので、はい、最後に、うん、まあ、使いたくないね、リスナーさんに一言、うん、ぜひお願いします、またラジオだけでは見えない部分があるんで、はい、心と心のキャッチボールをしましょう、またあの沖縄に、お越しの際は、旧三越、今吉本興業がかって、はい、ハッピーナハになってます、ハッピーナハ、はい、ハッピーナハになってます、はい、その真向かいが那覇の平和通りというところです、うん、そこに入りますと200メートルほど行きますと右側にまさかやという、看板が2階にありますので、もしぜひ心が折れそうになった時、心が折れた時、心が折れるんじゃないかなと思うときにぜひ見てください、心が折れないときも来てね、はい、いい子も悪い子も来てよろしくお願いします、ぜひぜひ、はい、あの本当にちょっとね救われると思いますので、ぜひ、ぜひ、なんか寂しいですね、よろしくお願いします、わ、本当にまたぜひ来てくださいね、はい、はいはい、また読んでください、また読んでくださいですね、読みますので、はい、ぜひお時間を合わせて、はい、ありがとうございました、はい、はい、どうも、それではありがとうございました、はい、ありがとうございました、さよなら。お疲れ様でした。おし、なぜこの人がルーフミスするんだろうって分かるよ。